そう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 。今日はですね、こいつのご紹介です。レンタルバイクですね、今日はね。レグルの250。やっと入荷したんですよ。それで、よいしょ、見えるかな？今回はね、販売じゃなくて、レンタルバイクに入れたいと思います。さあ、うちにね、レグル入ってきたの、久しぶりですね。せっかくなんで、ちょっとお顔を出しましょう。出ない。あ、出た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 。はい、こんなんか。かっこいいね。さあ、タンクもね、出てきてもらいましょう。ビリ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 、少々、よいしょ。さあ、マットブラックですね。かっこいいですね。ちょっとマフラーはね、カバーつけときましょう。さあ、バリバリの新車ですよ。今ね、レンタルバイクがクリストロームの250とか結構背の高いこうバイクが多かったんですけど、やっとこれでね、背が低いのが入ってきました。さあ、こんな感じのバイクですよ。まだね、バッテリー入ってないんで電源は入りません。ということで、多分、レンタルの予約開始されるのにまだ 2,3 週間はかかってしまうとは思うんですけど、年内には乗れるようになります。ぜひ借りて乗ってみてください。ではさようなら。